津塩原にある硫化の滝に来ました。これは違いますけども、これから硫化の滝が見るところに行きます。結構迫力あると思うんですけど、ほら、金網越し、これが硫化の滝ですけどね、もっと上の方から来ます。正面に回ります。はい、正面に回りました。いいですか？上からすごいですよ。